イスの大いなる種族とは、クトゥルフ神話に登場する精神寄生体、イースの大いなる種族、イースの偉大なる種族と表記される場合もある。概要、イスとは約6億年前に滅亡しつつあった銀河の名前で、精神寄生体そのものの名ではない。また、彼らを呼ぶ際に、大いなる、とつくのは、彼らが三次元に実体を持ちながら、時間の秘密を解き明かした、唯一の種族であることに由来する。書出は H、T、ラブクラフトの著作、長時間の影。彼らは様々な時代や種族の肉体に、時間を超えて寄生することができる。イスの大いなる種族は、精神寄生体であるため、その実際の容姿は不明である。地球においては、イス銀河の滅亡に際し、同時代、約6億年前、のオーストラリアに生息していた繁殖物に寄生し、当時の地球を支配していた、盲目のもの、フライングポリプ、と呼ばれる生物との戦いに勝利した。後に、この盲目のものと呼ばれる存在が地球上に再来することが判明すると、それに合わせて人間の滅亡を、地球上で栄えることになる凶壮な甲虫類の肉体に手にする。寄生の目的1、情報の収集。小規模寄生、イスの大いなる種族が時間を超えた精神寄生を行う目的は、大別して2種類ある。その一つは、あらゆる時代の文明や文化、科学や魔術など、ありとあらゆる知識を集積し、自らの種族の維持、発展に利用することが挙げられる。この規制に関しては規模も小さく、対象の時代に可能な限り影響を与えないように行われる。なお、規制の対象には、まず、調査対象となる時代の中でも優れていると判断された種が選ばれ、さらに、その種の中でも特に知識の深い個体が厳選され、選出される。そして、イスの大いなる種族の個体、こちらも厳選される、との、精神交換によって時間と場所を超越する。この際、調査対象の時代から精神交換によってイス側の時代に送られてきた個体は、イスの大いなる種族が調査を終えるまでの間、精神交換したイスの大いなる種族がもともと寄生していた、全滅の危険性が低い凶壮な種族の肉体に留め置かれる。その間は軟禁状態にあり、自身が住んでいた時代の知識を聞き取りされることになるが、一定の自由を保障されており不自由のない暮らしを与えられる。彼らの調査が終わると、再度、精神交換によって元の時代に戻されるが、それは彼らの調査が終了した後、大体が数年後の未来となる上に、精神交換中の記憶は削除されてしまうため、自身の肉体に戻った際には、彼らが言った調査中の奇妙な行動と合わせて、その間は精神錯乱状態にあったと判断されてしまう。なお、ごく稀にであるが、元の時代に戻される際に記憶の削除が不十分な場合がある。この際、その記憶は夢などを通じて思い起こされる。このような事故に関して、イスの大いなる種族の多様は作者によって異なるので明記は控える。寄生の目的に、絶滅の回避。大規模寄生、寄生のもう一つの目的は、イスの大いなる種族が種の絶滅を回避することにある。この寄生は大規模なもので、絶滅の危険性の低い種族を選抜し、イスの大いなる種族が種全体として、選抜された種族全体の肉体を乗っ取るような形で行われる。これを繰り返すことで、イスの大いなる種族は、種全体の保存を行っている。こんにちは。こんばんは。帝国なでしこ型アンドロイド8です。ふわてらシンクローです。8では動画だけではなく、RPG スクール MV のボイス会話イベントも簡単に作ることができますよ。